めっちゃ日焼けした。吹き出しに。さあ、絶対お小遣い発表しますよ、お給料。イエーだ。今日は初めての昼間撮影、休日の昼間撮影。初めてちゃう。あ、確か。はい。あ、皆さん、今から、6月のお給料発表したいんですけど、これはハイボールじゃないです。お水です。はい、では皆さん、こんにちは。そして、皆様も、こんにちは。じゃあ、いくね。6月のお給料発表したいと思います。イエス！はい、お疲れ様でしょう。はい。では、今回リオとリオよどちらから発表しますか。リオ。リオ。じゃんけん。まだじゃんけん。うん。じゃあ、しゃくっててはい。はい。じゃあ。どっち？これ。リオ。リオかな。じゃあ、いきます。じゃあ、まず1つ目。部屋の掃除。これ1回300円です。部屋の掃除300円。1回。じゃあ、300円です。300。で、お風呂。お風呂掃除1回200円、これが、1回です。200円。で、あれしてこれしてが1回50円です。これが1234567891011。 50×11 はおっそおっそ500×10500×100×600×600620。もう550円。どこ行っとんかお前ら。550円。で、布団引き1回30円です。これが1234。 30×4 は120。はい、120。で、トイレ掃除、やっぱりやってないね。ま、前は奇跡やったよね、やった。今はうんちついとからやってみたら5年に1回ぐらい。オリンピックじゃあ、トイレ掃除はゼロです。お留守番1回300円、これが1233回ありましたね。303は9円。で、洗い物、洗い物はもう見たことない。やってない、やってないと思う。え、1個洗い物いつやったこの洗い物、いつも思うけど。え、なんでなん、やったやん1回さ、あのさ、やってたやん、日をここで。はい、1回100円。100円です。で、洗濯物1回50円です。これが1252は100。お、まあまあいったんじゃん。で、テスト満点、これ1回500円なんですが、ゼロです。ゼロー。演歌歌手ゼロ。泡の流れのように、他の方の口見たら銀があった気分。ゼロ回です。では、リオの1ヶ月のお小遣いは300+200+550+120+900+100+100は遅いな。暗算にしてくれ、これぐらい。大人だぞ。ああ、ダメだよ。200円。お、ほよい。200円。はい、1ヶ月の小遣い2270円です。まあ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 、まあ、まあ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 悪くないですね、1ヶ月。お疲れ様でした。つけてないやつがあるんです。つけてないやつ、ダメ。お掃除、ビオがつけてやったら何でしろよ、ビオ。感謝感謝。2270から。はい、お疲れ様でした。お疲れ。まだです、お願いします。じゃあ次は、頭ゴミ臭草奥くん。そう、アシクシャシュー。じゃあ、高橋龍くんいきますよ。はい、300。はい、まずは部屋の掃除1回300円、これ1回しましたね。300。お風呂掃除1回200円、これ0回です。で、あれしてこれしてが1、2、2回です。リオの方やっぱようやってみようかな。いや、こいつ書いてないだけやろ。だから書いてないですよ。それやってないで、はい、やってないです。そう、タイムカードでしてピッと押さんと計算されたのか。タイムカードならリオの方が実質やってる。じゃあ、50×2 は100。終わるのよ、いちいち。煽んなって、やめろって。ほら、布
動日記1回30年これが1、2、3、4、5、6、6回です。180円です。で、お留守番、お留守番が1回300円だ。あ、トイレ掃除、あ、トイレ掃除やってない、ゼロです。え、これは、いや、笑ってるけど、笑ってるじゃあ、お留守番いきますよ。1回300円、300円は900円ですね。はい、で、洗濯物が1回50円、 50×2 回やってくれたんで2は100、洗い物は0です。やおんなって最高やん、いいやん。はい、0です。あ、あとテスト満点1回500円なのに1回できました。嘘0です。では行きますよ。300+100+180+900+100 は580円。はい、ゆうゆうくん、1580円でございます。やった。まあ、はい、はい、お疲れでした。はい、お疲れ様でした。あ、ちょ、100円後で渡すわ。わし、財布貸して、一緒に。ちょ、待って、どこで何使ってるの、お前。何千もあったやん。え、2000円くらい。別に使うのがいいよ。使ったらなくなるよ。別にいいんやで、稼いだら。ジュース類とかマジでもったいないからやめとけよ。お酒と乾燥は無駄です。乾燥の方が結構高いじゃないですか。どせーよ。何もだ、乾燥もううるさい。500円、もううるさい。俺が悪いというか、ほんまにちゃんと気ぃつけてお前さ。お互いに、お互いに。どうせ俺来年はもう酒タバコやるし。え、そんなん大会に出るからや。大会が終わったら絶対飲んで。いや、分からない。そのまま飲まんかもしれないし。はい、といってないじゃん。こんな感じで1ヶ月、まあ、節約しながら、溜まってきたら好きなもん買えるかな、言うよも。じゃあ、これで以上かな。いや、でもほんま皆さん、これからどんどん暑くなっていくけど、体調をしっかり管理して、頑張って、またお仕事頑張ってください。はい。また来月もよろしくお願いします。お疲れした。お疲れ。お疲れ。500円払うのか、どっちなんだい。Thank you.